青番周回2センターから4コーナーに向かうところ、4番の岩木が前受け、そして後ろから7番の山田が車を外に持ち出しました。気づいた4番の岩木はどうするか。さあ残り800を切るところ、ペースが上がっていきました。後ろから抑えた7番の山田なんですが、ここは前で4番の岩木も突っ張っていって、さあ早くも踏み合いとなりました。岩木と山田、この両者なんですが、ここで一度4番の岩木が車を下げて送り出すような感じ。4番手に車を下げたのが4番の岩木です。そしてこの後ろには1番の小林、2番の金田がついていって、6番の豊田が最後方となりました。強引に抑えた7番の山田が後ろを振り返っている。さあそして岩木が追い出しをかけましたが、最終周回の 1,2 コーナー中間点、内を潜って6番の豊田、おっと2番の金田が救われてしまいました。さあ最終の2コーナーで縦に踏んでいって、4番の岩木がまくっていく。さあ7番の山田を捕まえていって、岩木が先頭に変わる。追走が1番の小林、あとは6番の豊田、懸命に2番の金田、現在は4番手のアウトコース。4コーナー回ってくる。先頭岩木、外から1番の小林最後は捕まえたか。